チャンピオンの座をかけて勝負だ、海夏。ご視聴の皆さん、いらっしゃいませ。海夏です。ポケットモンスターレッツゴー EV、 青色系ポケモン縛りで目指せチャンピオン。さあ、それではやってきましたね、最終戦。喜んでいる。よかった。来てくれたのが海夏で。俺、四天王に勝って、チャンピオンになったんだぜ。博士の話聞いただろ？チャンピオンはこれから、ポケモンリーグで、たくさんのトレーナーと戦うことになるんだ。初めての相手が、海夏でよかった。俺のこれまでの、すべてを一番ぶつけたい。トレーナーだもんな。こちらは勝ち越してるからね。チャンピオンの座をかけて勝負だ、海夏。おー、アレンジされてもこの BGM は熱い。さあ、一応ね、こちらは初手ラプラスにしといたんだけど、向こうは何を出す？ピジョットか。まあ、相性的に悪くないよね。あ、マジで。メガ進化枠、こいつ。こいつなんだ。お、初めてメガ系と戦うぞ。エアスラッシュ。おー、痛い。切るんで技が出せない。なんだって。いやー、戦闘の BGM かっけえな。ちょっと動画だと細切れになってると思うけど、エアスラッシュがうざい。一旦回復して、さあ、このヒルームかどうか運次第だよな。オッケー、来た。どんだけ当たる。ああ、もう一発当てれば倒せるか。さあ、ここは安全を期して回復。ちょっとラプラスを落とすわけにはいかない。急所に当たったらたまったもんじゃないしな。当たったわ。さあ、迎え撃てるか。オッケー。さあ、これでメガ進化の脅威はなくなったぞ。さて、次は誰だ。不思議、あ、違うわ。レベルアップだった。ラフレシアか。ここは一旦シャワーズに切り替えましょう。あれ、ちょっと待って。あ、シャワーズじゃダメじゃん。やばいぞこれ、落とされるかな。冷凍ビームでーと思ったけど、相性が悪い。先手取れたらいけるかも。あー、削りきれないか。耐えれるかな。あ、ソーラービームだ。あ、じゃあ大丈夫。倒そう。打たせはせんよー。やったねー。 OK、 2体目も撃破。ちょっと若干危険な賭けだったけど。素早さの勝利だった。ライチュー。ライチューにはやはりこいつ。
ミドクイーン。もう相手に何もさせない。お、ナイス、避けてくれたぞ。さあ、どこまで削れる？一発ではないと思うけど。あ、一発だった。残念だったな。さあ、順調だよ。ヤドランか。ヤドランなら、こちらは、相性のいいギャラドスを。噛み砕け。あ、硬い。やっぱ硬い。いいね。あと一発。なんだと、お前。ここで使うのかよ。そっちが使うならこっちも使うぞ。何回使ってくるかな。1回だけかな。そんなわけないよな。あ、特防下げられた。この次だよね。回復アイテムを使ってくるかどうか。あー、使ってきやがったこいつ。お、ナイスだぞ。防御下がった。さあ、これいけるんじゃないか。 OK、 削り切れた。ナイス、防御ダウン。いいね。ギャロップか。相手がギャロップならこっちはシャワーズでいきましょう。フレアドライブ。お、ナイス、愛情の勝利。どんだけ削れるかな。お、いいね。一発落としたぞ。さあ、ラストだ。ガラガラか。こっちはそのまで大丈夫だね。さあ、波乗り。 OK、 勝った。よかった。いけましたね、四天王プラスチャンピオン戦。認めるよ。海夏が世界で一番強いトレーナーだ。なんだろう、デルタ、ベジータみたいなセリフ。まだな、強いトレーナーいるからな。ああ、短い天下だったぜ。これからは海夏が新チャンピオンだな。俺の新しい目標ができた。海夏。とうとうやったな。ポケモンリーグ制覇。心からおめでとう。
初めてイーブイを捕まえてポケモン図鑑集めに出かけた頃と比べると、たくましくなったな。いやいや、海夏は大人になった。リーフ、最後まで諦めず、よくやった。お前の戦い方、ポケモンや海夏への優しい気持ちがありすぎて、そのちょっとの隙で負けたのかもしれんな。二人とも素晴らしい勝負じゃった。はい。海夏、ポケモンリーグを制覇したのは一人の力ではないことを、お前は分かっとるな。海夏とポケモンの絶妙なコンビネーション。見事だったぞ。それでは海夏、わしについてきなさい。どこに？殿堂入りですね。あ、レポート書き込まれた。ウォホン、おめでとう、海夏。ここは歴代のポケモンリーグトレーナーのもとで、活躍したポケモンたちを永遠に記録して、称えるフロアである。あ、あったね、こういうのね。ポケモントレーナーはここに記録される喜びを殿堂入りと呼んでいる。海夏、お前は激しい戦いの末、リーグチャンピオンとなった。ここに海夏の名前とポケモンたちを記録しよう。いや、みんな活躍したもんね。一体以外ね。あ、でも一応全員出したか。一応全員出したな。ちょっと、ちょこっとだけ参加したやつもあったけど。殿堂入りおめでとう！ラプラス、大活躍だった。ギャラドスもね、道中すごい助けになったし、相棒の代わりに入ったシャワーズに、ポイントで助けられたゴルダック。メガ進化しなかった不思議花。使い道がなかった。そしてね、相棒の、相棒以外の初めてのポケモンのニドクイーンさんですね。いやー、みんな活躍できてよかったよかった。無事、青色系縛りのみで殿堂入り果たしましたね。よかったよかった。いやーね、なんとかクリアできましたね。でもなんか縛ってた割にはそんなに苦労っていう苦労はしてなかったかもしれない。まあ色で縛ってるからね。まあほぼ水ポケモンだったけど、なんとかなりましたね。まあまだね、この先何人かトレーナーがね残ってるんで、それもできればね、ちょっと録画して残したいですね、このままね。あとね、どっかの洞窟にいる改造ポケモンとかね、人造ポケモンか。相棒のイブ使ってたら多分もうちょっとね楽だったのかもしれないけどね。あいつがちょっと優秀すぎてね、有効な技を付け替えれるっていうのはやっぱりでかいね。威力高いし。でね、その振り返ってみるとやっぱりね、一番辛かったのが毒だね。四天王の毒のやつは大丈夫だったけど、地面の地震あったからね、それがなかったからね、今日のとこのジムか、敵地区ジムだっけか、あそこがねほんと辛かったね。一番長かったしね、ジム戦としては。あのバトルだけ30分超えてたからね、他そんなかかってないのに。まあちょっとね、シャワーズでなんとかってやってたのがいけなかったのかもしれない。さあ、あとはね、ちょっとエンディングをどんだけ続くかわからないので、
どうしようかな、飛ばそうかな。動画的にカットするか悩みますが。例えば榊さ、最後フィルシアン出してなかったよね。地面タイプになってたから。あそこはね、ペルシアン入れといてほしいよね。アニメの影響もあって。榊といえばっていう。あーでね、ちょっとね、レベルがね、思ったよりも、上がっちゃってたのが、あんまり苦労しなかった理由かな。あんまりがっつりレベル上げはしてなかったんだけど、ちょっとねラプラスだけ一時的に抜いてたんで、あいつだけちょこっとみんなと合わせるために少しだけ上げたんだけどね。お、エピローグか。あの花畑好きだね。ここで終わりかな。ああ。ただいまーって感じか。最後までご視聴いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。